くたばったか。くそ、てめえ。そんなになってまでまだ戦うつもりか。そうかわかるぜ。あの女のためか。強くなければモテねえからな。お前、何か勘違いしてねえか。何？俺はな、守らなきゃならねえ奴らがいる限り、命を懸けて戦う男さ。仲間のためか。笑わせるな。こんなに弱いくせに何が守れるって言うんじゃ。誰が弱いって俺が何も守れねえだぞ。信じられん。俺の剣をあれだけぐわっているはずだ。何言ってやがる。てめえの剣なんぞあいつに比べりゃクソみてえなもんだぜ。でも足も出まい。この世界最強の蹴りをよくぞ耐えたけ。今楽にしてやるか。たわいもないけん。お貴様、どうして鉄をも砕くキックか。生地力があるのも考えもんだな。さあ、見せてもらおうか。世界最強とやろう。あれだけの蹴りを食らって立ってられる方がおかしいけん。今頃お前の仲間も全員やられているはず。あいつらが、くたばるわけがおい。何？あいつらが、強えぜ。お前なんかやぶっ飛ば。何言ってやがる。強さって、力だけじゃねえんだ。技でもねえ。心だ。そう、おいが、最強だ。なぜだ、おいの蹴りは最強のはずだ。世の中にね、てめえなんかよりもっとすごい蹴りをする男がいるんだぜ。ムカつく野郎だけどな、ね。